間に合わなかった。いや、ちょちっち遅刻しちゃってるかもな感じ。やらかしちゃったってひ。急げロキア。了解オンメガモン。みんな準備はいい？通信で指示するだけなら私たちと合流する必要はなかったのでは？お？もしくは準備が整った時点で私たちに通信をくれたらタイミングを合わせて合流することもできたのでは？あれ？でも作戦会議で？オメガモン。あれ？どうして黙り込んじゃってるのかな。作戦会議で私たちも駆けつけてくれって。なるほど、そっち系でしたか。てか、あっち系？それとも、こっち系？どっち系？ノキア、謝罪しよう。うん、ごめんなさい。暴走ティヒ。お前らバカだ。
つうかアホだ。この状況でよくそんなアホみてえな会話。ダメだ、我慢。初めっからこいつらみてえなアホを知ったんだよな。何事だ、我の力が失われているだと。策を阻んだというのか。ドゥフトモン、もはやお前の計略はついえた。貴様何者だ。我が名はアルファモン。アルファモンだと？なんと伝説の13番目のロイヤルナイツ、まさか実在していたとは。何故今さら姿を現した。しかも我が敵として。私はロイヤルナイツの抑止力として存在。ロイヤルナイツの暴走を止めることが私の存在理由だ。暴走だと？人間世界を消滅させ、デジタルワールドを守ることはイグドラシルの意志だ。なるほど。だが私を人間世界に送り出したのもまたイグドラシルの意志。バカな、イグドラシルの意志が我を阻もうはずは。貴様が選定者であるならば、正しい選択をなせ。デジタルワールドを救うには、人間を滅ぼすしかないのだ。イーターが世界を滅ぼすほどの脅威となった元凶は、全て未熟で愚かな人間の所業。いわば奴らは自らの愚行により自滅するに他ならない。何を勝手な。愚かさ、それは人間の一面に過ぎない。私は人間の彼らの成長を見届けてきた。故に彼らを信じよう。ならば不毛な問答はいらぬ。どちらもイグドラシルの意志だとするならば、我々の対立もまた
イグドラシルの因子なるもの、つまり勝ち残った者こそ正義、真のイグドラシルの因子だ。力のひとしずくを奪ったの時で侮るな。我をドゥフ聖騎士にして最強の獅子。準備はいいか、ワトソン君。行こう。仕事の時間だ。イグドラシルの真意は我と共にある。君がいてくれてよかった。正義がここに着いた。そうだ、滅びこそイグドラシルの意志。この時真の意志を我は悟った。イグドラシルの意志とは現実世界のみならずデジタルワールドの滅びをも望むもの。我がここで滅するのは何よりの証。フッあまねく世界よ、いざ滅び、我のように塵も残さず消え去るのだ。これで敵対するロイヤルナイツはいなくなった。あとはデジタルワールドから流れ込んだ大量のイーターをどうにかすることができれば。じゃあ片っ端からやっつけちゃう。なんたってここに伝説のロイヤルナイツがいるんだもん。伝説的な力で伝説的になんとかなるかも。いや、それでは時間がかかりすぎる。
そんじゃあ、あいつの手を借りるしかねえかもな。そういうことです。スエド、いやいや、皆さんお揃いのようですね。おや、アルタ君、進化を諦めてしまったのですか。俺はこいつらを信じる。もうあんたの口車には乗らない。そうですか。まあそれもいいでしょう。あんたがここに現れたってことは、何か手があるってことだよな。さすが新田君、察しがよろしい。では早速ご説明しましょう。この破滅的な状況を打破するには、東京中にはびこったイーターをまとめてデジタルワールドへ送り返すしかありません。今一度デジタルラインにプールしたデジタルウェーブを放出し、次元の扉を開きます。その際、周辺のイーターを全て呼び集め、扉の中へ誘導しましょう。幸い、デジタルラインはすでに霊気状態です。皆さんがドゥフトモンから奪ったエネルギーのおかげで、いつでも実行可能ですよ。バカだ。それでは今度こそデジタルワールドが滅んでしまう。そんなのダメに決まってるじゃん。もちろんそんなことはさせません。我々の進化の道が閉ざされてしまいますからね。イーターに本体とも言うべき存在があることをご存知ですか。イーターに本体。それこそがマザーイーター。これも排除できれば、連鎖的に全てのイーターは消滅する。マザーイーターはどこにいる。デジタルワールドの最深部、イグドラシルのコアです。あなた方の世界の創造主とも呼ぶべきホストコンピューター、イグドラシルはマザーイーターの侵食を受け、機能の大部分を損ねてしまっています。あなた方ロイヤルナイツがたもとを分かってしまったのも、それが原因かもしれませんね。待て、そいつの居場所が判明しているなら、イグドラシルの元へ直ちに向かい取り除けばいい。を送り返すような真似がなぜ必要なんだ。残念ながら、闇雲に突入しただけではイグドラシルに近づくことはできません。大規模な機能不全はイグドラシルのセキュリティ制御にも及んでいます。近づくものが敵か味方か、まともに判定可能か怪しい。おそらく我々がデジタルワールドへと侵入した瞬間、
バグとして処分されてしまうでしょう。ですがマザーイーターの一部であるイーターならば話は別に。私お手製のプログラムを仕込んだイーターを大量にマザーイーターの元へと送り込み、イグドラシルに取り付かせ、セキュリティ機能を一時的に抑制します。その隙にマザーイーターを排除する、話の筋は通っている。この方法以外に2つの世界からイーターの脅威を消し去る術はありません。なんかよくわからないけどやるしかないんだよね。そのようですね。とこの作戦を実行するにあたり、ロイヤルナイツの方々に一つ依頼がございまして。次元の扉はすぐにでも開くことができるのですが、開いた状態を維持するにはデジタルラインに現存するデジタルウェーブの蓄積量ではいささか心もとない。そこでイーターをデジタルワールドに誘導し、マザーイーターを排除するまでの間、扉が閉じないよう扉内部から押さえておいていただけたく。その役目僕たちが引き受けましょう。マグラモン、みんな、これは心強い。では新しい時代、新世界への扉を開きましょう。というわけで、ささっとデジタルラインを調整しちゃいます。新田君、優子さん、手伝ってもらえますかね。ああ、ついでにアキーノさんにも。っていうか、ついでって何？はやはや、デジタルラインをハッキングしたお手並み、なかなかどうして鮮やかなものでしたよ。それでは皆々様方、よろしくお願いいたします。